会場の皆様、こんにちは。こんにちは。千葉市から参りました風見鶏でございます。午前中演舞ご覧になった方いらっしゃるかもしれませんが、サプライズのなりすまし演舞いかがだったでしょうか。たくさんの拍手ありがとうございます。和気あいあいさんと、だいぶ前からこの企画を企てておりまして、企てるというのはちょっと、ね、言い方間違えましたけど、和気さんに、千葉に来ていただいたり、我々がこちらに来たり、それなりに練習は積んできたつもりで演舞させていただきました。このような機会を与えてくださったことを皆様に感謝するのと同時に、一生懸命演舞したことをお伝えしたいと思います。本当にありがとうございました。それじゃあですね、今回は我々のオリジナル曲である千里の道をお届けしたいと思います。精一杯演舞いたします。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。千里の道のりも始まりは足元の一歩から、その確かな一歩が地図にない道を切り開く。踏み出せ未来。それそれそれさ、もうどれくらい歩いたのか、始まりさえ見えない暗い闇の中でも、僕らだけを照らす一筋の光が必ずある。
ございます。曲がり道だらけで歩んだ後には話す、ごめん、未来が僕らを歩んでいる、自分を信じろ、必ず下に打つと打つと、また打つと、千里の道だ。なる。ありがとうございました。